皆さんこんにちは、鉄道ゼミの西上いつきです。今日もね、一本動画を撮っていくんですけれども、今日もね、ゲスト浩平さん来てもらってます、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします、はい、します、はい、だいぶどうですか、慣れてきましたか？まだ慣れないですねまだ慣れないまだ慣れないですね。回数こなしても慣れないですか？はい、まだ慣れないです。大体何回ぐらいで馴染んでくるんですか？さっき慣れたって言ったんですけど、あれ嘘です慣れた言ってからまだ若干緊張してましたもんね。実は慣れてないんですよ言い聞かせてる部分は、はい、言い聞かせてましたね実はね。今回のテーマは、はい、運転士 vs 作業員、どっちが寒い、どっちが寒い、寒さ対決、イエーイということでね、はい、どうですかスタッフの、僕作業員の方が寒いんじゃないですか？でしょいやいやいや、ちょっと運転士も寒いですよ。運転手さん寒いんですか？運転手さんはだって中にいますもん。いやもうそんなイメージしかないとか思うでしょ、うん、じゃあちょっとね、まずじゃあ運転士の寒いところと先にじゃあ、はい、まずやっぱ何が一番寒いかって、うん、もう出庫点検って、ね、あ 朝一、まあ、要は4時台5時台から電車を起こして、はいはい、点検してね、はいはいはい、やるわけですよ、うん、もちろんその、ね、普通の日中はヒーター入れてね、あったかいわけですけど、うん、まあ、そのヒーターつく前の電車、はいはい、いかに寒いか乗ったことはないでしょ、うん、そうですねないですねだから普通に気温はまず0度近くとかなるわけですよ、はいはい、1月2月、はい、朝一番寒いじゃないですか、うん、で車両っていうのは金属でこうできてるわけですよね。なるほど、はい、チンチンに冷えてるわけですよ。チンチンに冷えてるんですかすごいですよ、もう冷え方が、はい、あれはだからはい、よく言われるのは、要は終電が終わって、うん、そのお客さん一人も取り残してたら、はいはい、その投資してしまいますよっていうのは、はい、要は全部電源切って、はい、ヒーターも全部落ちたら、はい、もうすごいわけですよ、もう、もう寒って寒って。そうか。朝のその寒さはやっぱ応えますね、うん、朝一はそうですよね、そう寒いですよね、うん、うん、そっか、いろいろ話ですよ、はい、あ、でも余裕な感じですね、あー、まだ寒さちょっとそっちの方が寒いぞっていう俺は寒いですよ、土木の方がお、じゃあちょっと聞かせてください、どんだけ寒いか。そうですよ、土木はですね、はいはい、まずやっぱり外で作業しますよね、まあ、シンプルにね、そう電車の中じゃないわけですよ、はいはいはい、いろんなところで作業するわけです、橋の上とかね、はいはい、まあ、山奥とかもう吹きさらしのところで作業してるわけなんですよね確かにね、うん、特に夜夜ですよね、寒い、はい、もちろんもう夜中もう寒いところは寒いですよね、夜中が一番冷えますか？冷えますよね、はい、普通に作業している作業員よりも立ち会いの、まあ、例えばそうですね、まあ、工事立ち会いとかで夜間作業がある場合もありますんで、おうおうおう、まあ、そういう場合はやっぱ自分が動いてないとどうしても、うん、寒いですんで、はいはいはい、まあ、そういう時はもう完全もう防寒着をもう着込んでいくんですけど、具体的にどういうコートみたいなの着るんですか？まあ、コートも、はい、ジャンバーももちろん着ますし、はい、まあ、もちろんさっき言ったみたいにヒートテック着て、うん、まあ、その上にトレーナー、トレーナートレーナートレーナー着るトレーナー、トレーナー、パーカーですか？パーカーじゃなくて何、フードないパーカー、普通のトレーナーです、ね、トレーナートレーナーはトレーナートレーナーって普通のトレーナーです、ね、ヒートテック着てヒートテック着てまあトレーナーって言うやろ、別に普通、そう、まあ、例えばそう、ね、ヒートテック着て、うん、例えばウィンドブレーカーみたいな風を通さないような素材のやつを、野球みたいなやつ、そう、そんなも着て、まあ、その上に作業着着て、その後に防寒着、タートルネックみたいなの着るんですか？アトアトルネックみたいなの着る人もいますし、まあ、そんなんあんまりないですけどあんまりないですけど、そう、例えば僕だったらそのちょっとまあ目出し帽まではいかないですけど目からこう口のこの辺まで、あ、もう顔を完全に、もう、うん、そう、耳は隠れ、ちょっと隠れてるようなのをそんなんつけて、で、まあ、ヘルメットかぶってね、耳痛くなるわけですね。耳痛くなりますね。うわー、それは寒そうやな。そう、そういうのもそう着たりとかしてますし、うん、そう、あとはもう靴下なんて二重に履いてますよね。靴下は二重に履いて、スキーやん、そう、スキー行く時みたいになってる。靴下用の北海道も貼ったりとか。それでも寒いってことですよね。まあ、それでも寒いですね。まあ、手袋も軍手も一重やったら寒いから二重にしてたりとか、はいはい、そう、はい、それぐらいはしてたりしますね。うわー、それはめちゃくちゃ寒そうですね。もうズボンも3枚ぐらい入ってたりとかしますよ。ちょっと
ズボン3枚は3枚履いてますよ、ズボン3枚盛りすぎでしょ。いや本当にほんまにほんまに履いてる時ありますよ。動きロボットみたいな動きになる。ズボン3枚ってそう、あのなんか桃引きみたいな履いてる、あ、そうだね、そう桃引きみたいな、パッチみたいな履いて、パッチみたいな履いて、その上にあの普通の作業着のズボン履いて、はいはいはい、その上に防寒着用のこのズボンとかも履いたりする人もいますよね。何枚重ねで、そう3枚重ねるわけとかもありますよ。まあ、特にその立ち合いの人とかはね、うん、しいってことですね。はい、ああなるほど。ちょっと番外編なんですけど、はい、ちょっと暑さ対策みたいなところですね。はい、ちょっともうそこも正確なんでね、はい。暑さでも負けないですよ。なるほど。はい、確かにそこはね、私もそう思います。意外とだから運転席とかは、うん、まあ、ヒーターの話さっきしたんですけど、はい、クーラーもねついてたりするんですよ。はいはい、だから運転してる間っていうのは結構ね。大丈夫なんですけど、はい、めちゃくちゃ蒸し暑いなって感じることは、うん、まあ、本当には少ないかもしれないですね。あ、そう考えるとやっぱり外で作業してる、うん、作業員の方も、はいはい、それは絶対さ暑いやろと。そうですね。まあ暑いですね。もう真夏なんてレールは50度ぐらいに、ね、はい、温度が上がりますし、それが直で来るわけですよね。そうですね。もうかげろうになってますんで、揺れて。そうですね。うん、その中で長袖長ズボンで、あ、もう半袖危ないから。もうもちろん、はい、安全のために作業着はもう基本長袖長ズボン、うん、基本的には長袖長ズボンで、うん、ヘルメットもつけて。うわー、そうだよね。そうですね。もう蒸れますしね。やっぱ汗で。しゃあないですもんね、ここは。そうですね。暑なって。汗でもうすごい蒸れ蒸れなってね。蒸れ蒸れなっちゃう。そう、やってはいますね。しゃあないですよ、それは。汚染、はい、作業員はそうですね。でもそれかっこいいです。男の仕事の汗はかっこいいですよね。なので、もう夏場は雨舐めたりとかね、熱中症対策用の。はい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 、はい、はい。まあ、そういう対策は取りながら、もちろん、はい、ドリンクもやっぱ飲みながら、そうですね、はい、水分補給もこまめに取りながら、うん、はい、やっていかないと、やっぱ熱中症になってしまったらいけないので。確かにね、ね、倒れてそれでまた、ね、大変ですもんね。なのでそこの自分たちの、まあ、安全には気を使いつつ、うん、はい、まあ、水分補給とか取りながら、うん、やってると。はい、そうですね。まだ緊張してますよね。まだ緊張してる。まだ緊張してる様子が。喋、ね、れないよな。意外と、ね、やっぱりカメラ向けられると。そう。思ったように、そう、本当はもっとね、たくさん仕込んで、玉仕込んでたんですけど。そう、なんか同じこと何回でも言ってしまう。何回言うねんっていうぐらいね。ということでね、はい、今日は運転士 VS 土木工事作業員の寒さ対決、うん、ということなんですけども、はい、いかがでしょうか。どっちが寒そうでした。いや、もう土木作業員そうですよね。いや、寒いですよ。本日の動画は以上になります。またね、チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いいたします。お願いします。じゃあね、バイバーイ。